手挙げたら、じゃあ、みかんござるあること。あ、そうなん。梅しかさん。ありがとうございます。いろいろあ、いろいろ行きよる。大抵毎日帰るねから。ああ、長押し行きよる。長い時。何しよるかな。じゃやん。次は環境波です。